今夜は夜釣りにいいしようなんて張り切って出かけたんだけど、時々小雨も降るし、なんか遠くで雷がピカピカするし、早々に切り上げて帰ってきたよ。帰りに缶コーヒー買って飲んだら思い出した話があるんだ。確か98年の冬だったと思う。釣りに行った時に利用する自動販売機ってあるかい？俺の行く釣り場は駐車場の出口近くにいくつか自動販売機がある。その中に缶じゃなくて紙コップのコーヒーが買えるやつがあるんだ。寒い日には釣りの帰りにホットコーヒー買うのが楽しみでさ。1杯70円で他のより安いのもいい。お気に入りの販売機だったわけ。ただ100円玉を入れると10円玉のお釣りがじゃらじゃら出てくる。かじかんだ指で釣り銭取ろうとすると落としたりして鬱陶しい。だから50円玉がないときはなるべく100円玉を1枚と10円玉2枚入れて釣り銭は50円玉1枚。これがなんだかスカッとしてて気持ちいい。でもその日はあいにく財布に10円玉が1枚しか入ってなかったんだ。しょうがないから100円玉を1枚だけ入れてホットコーヒーを買った。砂糖入りでミルクは抜きのボタンを押す。いつも通りガタガタ音がしてコーヒー豆をひいた後、紙コップが出てきて抽出が始まる。釣り銭は10円玉3枚かと思ってたら、その日はカチャって1回だけ釣り銭の落ちる音がしたんだ。あれって感じで釣り銭を取り出したら50円玉が1枚。変だなとは思ったけど、別に損したわけじゃないし、なんだかラッキーだし。そうこうしているうちに抽出中のランプが消えたんで紙コップを取り出した。そしたらいつもより軽いんだよ、紙コップが。紙コップの中を見たらコーヒーが半分くらいしか入ってない。なんとも言えない妙な気持ちになったけど、寒いし、まあ損もしてないし。コップを口に運んでコーヒーを飲もうとしたら、自動販売機の裏側あたりからはっきり聞こえたんだよ。小学生くらいの女の子のけたたましい笑い声が。深夜というより朝方に近い時間だ。背中がゾーッと冷たくなって、急いで車に戻って家に帰った。気がついたら袖口がコーヒーでシミになってる。次の日は休みだったけど、さすがに釣りに行く気にはならなかった。今考えてもあの出来事が何だったのかはわからない。酒の勢いで友達に話すと妄想オツとか電波くんとか言われるけど、あの甲高い女の子の笑い声を思い出すと今でもゾッとするよ。あ、まあそれでもその釣り場には時々出かける。もうコーヒーは買わないけどね。うまくいけば指4本5本クラスの太刀魚が4、5本釣れるとはいえ、つくづく業の深い人種なんだよな、釣り人は。